お、その顔と奇抜な格好、お前さん前に島で戦ったくの一じゃねえか。お前さんもこっちに来てたとはな。元気にしてたか。ちょっと何言ってんの。あんたとは初対面よ、初対面。あんたみたいな濃いキャラ、一度見たら忘れないわよ。私にはわかります。使命を重んじるあなたの気持ち、そして一人で抱え込むことの辛さも。目的を同じとする者として共に戦うことはできないのでしょうか。偉大な異邦のシャーマン、あなたの行為は嬉しいけど、この件は私が成し遂げるべき使命であり宿命。何人たりと手出しは無用よ。あんたからは懐かしい匂いを感じるんだよ。海風と金銀財宝が大好きなやつの匂いをさ。なあ、あんた船乗りだろ。ここで出会ったのも何かね。あんたの船を見せてくれないかね。ふっふー、あなたも海の女ってわけね。でも、だったらわかるでしょ。船ってのは私たちの大切な家。ただ乗りなんてダメ。特別料金いただいちゃうわよ。では、私と水木さんは買い物に行ってきますね。また買い物ね。結局、あの姉ちゃんが一番楽しんでんな。元気で何よりじゃないか。それよりほら、今日も飲み比べと行こうぜ。
海での度胸試しといえばやっぱこれだな。おいしいフカヒレ取ってきてね。やめろ、だいたい俺のこれは海パンじゃねえ。ずっと連れ歩いてんだろ。普段どんな餌やってんだ。ママ母は賢いので自分で獲物を探してくるんです。ネズミさんとか。だ、大丈夫よ。私があなたたちのこと絶対に守るからね。ここまで来りゃどんな絶景より爽快だね。じゃんじゃん飲んじゃって、今日はお姉さんのおごりよ。ありがとうな姉さん。じゃ遠慮なくいただくとするか。Si te gustó este video, dale like. Si en verdad te gustó, suscríbete al canal y activa la campana para no perderte de nada. Además, no dejes de unirte a Game Oxygen para que cada día esta increíble comunidad crezca más. Adiós.